今日は竹林に来て枯れた竹の木の伐採作業をしようと思っています。まあ、ぐるりと見回してももう葉っぱがついてない、全く枯れた竹があちこちにあるんですね。多少葉をつけていて、近くにバナナがあって、何かの役に立つものは残しておくんですが、この枯れ竹みたいに、まあ、その上に豚足バナナが植わっているとはいえ、おそらく冬の間この枯れ竹は何の役目も果たさないと思いますので、こういうのは切ってしまって、そちらの擁壁の金網近くに転がしておこうと思っています。竹は、まあ、こういう生竹、成竹、細枝葉とか目の細かいノコギリでないと切りにくいですからね、まあ、ホームセンターに行けば竹の伐採用専門のノコギリとか、こういう細枝も切れますとか、そういうものが売っていますから、まあそういうもので切るわけですね。まあ、竹は背が高いのもありますが、切る場所から擁壁まで距離があって、擁壁の向こうにも迷惑をかけない場合にはなるべく低い位置で切ります。もし枯れ竹の背の高さが擁壁までの距離との関係で地際で切らない方がいい場合には、ある程度高いところで、まあ、自分の背丈よりやや低いところで切っておいて、切った分を片付けて、それから残った背丈ぐらいの高さのものをなるべく低い位置でもう一遍切るというふうにしますね。これはこのノコギリの試し切りをするのに、先ほどこの辺までですね、切ってみたんですね。このノコギリを使うのは今日が初めてですので、ちょっと試し切りしておいたんです。で、あとはこのようにうまい具合に擁壁に竹の情報がぶつかって向こう側に飛んでいったりしませんから、竹を切る位置と、それから倒れ先までの距離を見計らっておけば、一人でやる場合でも安全な作業をできますね。例えばシルバー人材センターさんなどに頼めばですね、2、3人、あるいは3、4人で来てチームでやりますから、まあ大抵の竹を無難に切り倒すことができるわけですが、まあ一人でやる場合
まあ、片手である程度抑えて制御できる場合が多いんですが、枯れた毛はそんなに重くありませんから、それでも制御しきれずに倒れ先が自分の敷地から隣の敷地に転がり込んでいく場合もあるんですよね。まあ、そういう場合には隣の敷地に入らせてもらって、まあ、自分の敷地の方に竹を押し戻す作業をしないといけないわけですね。まあ、今はちょっとムービーを撮影しながらやっているので、まあ、無難な枯れ竹を選んで切り倒してみたんですね。まあ、片手だけでやる作業というのはあれこれ不具合が生じますので、まあ、これからこの撮影をやめてですね、両手を使ってちょっと目立って邪魔なものとか、これは伐採した方がいいなと思うものを始末して、まあ、あんまり冬遅くなる前にですね、大体伐採して擁壁近くに転がしておこうと思っていますね。